薪割りの開く。いいですか？うん。入るか？薪割りです。薪割りでございます。これ。薪割りはなんとなく。じゃあちょっとお願いします。こうだよね。そうそうそう。やり慣れてる。薪割りのブランド大体これしかないです。ん？薪割りのブランド、このタイファイヤーサード？他のブランドあんまりこういう作ってない。もうこれしかない。アウトレットそう。みんなやってます。ごめんごめん。いい筋してる。本当ですか？うん。じゃあ私ぜひイベントのアルバイトで。人件費かけたくないよ。簡単でしょ？うん。了解です。こんな感じ。ちょっと待って、どっちがどっち？ほんとね。左手で、これ刃物当てて、ここに上に。で、そう片手でバランス。合ってます？当てる。で、真ん中まで来たら先端叩く。いいじゃん。いける。おお。いいね。あ、でも斜めな。いいよ。おお、いいじゃん。こう木をね、沿って反る感じ。もうちょっと根元の方が、ここら辺の方がこうなぞる。お、うまいじゃん。あ、そう。でちょっと回しながら、くるくる回しながらね。
これこうか。こう合ってる？キーを打ってどういってここにそう置いとる力にあお連続で連続で来そう来そうちょっとお願いします。ここに入れるね。いいっすか？いいよ。で、水と後に行きます。